皆さんこんにちは。北海道日高地方の養蜂場からです。いつもご視聴いただきありがとうございます。時は7月中旬の一日です。撮影を行った午後の天気は晴れていました。気温は養蜂場そばの日陰に設置した温度計で28度を示していました。台風明けのちょっと蒸し暑い日和でした。今回もどうぞ最後までゆっくりとお楽しみください。この時期の主な蜜源植物であるクローバーでは枯れ花が優勢になってきています。しかしこれは家の周辺や路傍の草地の話です。家畜のための牧草地ではちょっと状況が違います。牧草地では一番草の刈り取り作業がすでに終了し、今は二番草が生えてきている時です。クローバーも牧草地では一旦刈り取られた後で再生してきています。クローバーの二番草の花は今見ているように枯れておらず、咲いたばかりなので初々しさを保っています。しかし、そうした初々しいクローバーの花が流蜜しているかどうかはちょっとわかりません。クローバーの次の時期の蜜源植物であるオオハンゴンソウでは多くの草でつぼみが膨らんできています。しかし一部ではすでに花が咲いています。どうやら私たちはオオハンゴンソウが今まさに続々と開花している瞬間に居合わせているようです。さて、過去3回の動画で私は皆さんに人工分法の悪戦苦闘をお伝えしました。そして最終的には数枚の巣板を入れた新しい巣箱を古い巣箱から遠く離れたところに置くという方法を使って働き蜂たちに何とか変成黄台を作らせるところにまでこぎつけることができました。これは前回の動画でお伝えしたことです。新しい巣箱の巣板には新鮮な卵と働き蜂はついていましたけれども、女王蜂はいませんでした。女王蜂がいないという緊急事態に直面した働き蜂たちは、孵化したばかりの幼虫の巣房5個を急遽女王蜂用の変成黄台に作り変えたのでした。ところで変成黄台ができた新しい巣箱は今から5日前に古い巣箱がある元の場所に戻しました。その戻した状況がこの動画の冒頭の映像です。古い巣箱と新しい巣箱とは同じ場所に並べて置かれています。今から5日前というのは新しい巣箱の蜂たちが古い巣箱がある元の場所を去ってから2週間後のことになります。つまり新しい巣箱の蜂たちは古い巣箱を去って一旦遠くへ移された後で、それから2週間経ったところで元の巣箱があった場所に戻されたわけです。ただし一旦引っ越した蜂たちはもはや古い巣箱に戻ったのではありません。古い巣箱とは別の新しい巣箱とともに、しかし場所だけ元の場所に戻ったわけです。私たちはそもそも蜂たちは2週間経つと元の巣箱の位置の記憶を失うと考えています。もしもこの通りであるとするならば、引っ越して2週間経過した時点でもう一回引っ越しを行って新しい巣箱を古い巣箱の横に置いたとしても、新しい巣箱の蜂たちは古い巣箱に戻るというようなことはしないはずです。つまり、新旧2つの巣箱はそれぞれが別のコロニーとして存在し続けるはずです。ところで前回の動画を撮影して、その時5個の変成黄台を発見したのは8日前のことでした。変成黄台からはもうとっくに新しい女王蜂が羽化しているはずです。そこで内見を行ってそのことを確認します。はい、新しい女王蜂の存在を確認することができました。交尾飛行前か
あるいは交尾飛行直後の非常に小柄な女王蜂です。働き蜂と体格はほとんど変わらないので、よくよく注意してみないと見落としてしまいます。また、この巣箱の中にある5枚の巣板を点検してさらに分かったのは、8日前には存在していた5個の変性黄台が跡形もなく消え去っていたということです。5個の変性黄台のうちの1つは、今見ている女王蜂が出没したものです。そして残りの4個には、この女王蜂の妹たちがいたはずですが、それら妹たちはこの女王蜂によって速やかに処分されてしまったようです。そして働き蜂は5つの変性黄台の残骸を迅速に普通の巣房に戻したのだと思います。処分の仕方は針で刺す、あるいは顎で噛むといった方法であったはずです。内見の最中に新女王蜂が発するピーピーという鳴き声が聞こえました。残念ながらマイクで拾うことはできませんでしたけれども、小さいながらもはっきりとした音声です。これは新女王蜂の妹たちに対する呼びかけであり、この呼びかけに応じて同じように音を発した羽化直前の妹たちは、すでに羽化した新女王蜂に見つかってしまいます。その結果は妹たちは羽化することなく処分されてしまうのです。今回は新女王蜂が妹たちを処分するプロセスがとてもスムーズに運んだようです。これは妹たちにとっては悲劇ですが、コロニーにとっては良いことです。というのも、複数の女王蜂が同時に羽化して唯一の女王蜂の座をかけて命がけの戦いを始めるようなことがあれば、勝ち残った女王蜂も傷ついてしまう可能性があるからです。女王蜂の座をめぐる戦いはワンサイドゲームであるほど良いわけです。それと、新しい女王蜂について気がついたもう一つの点は、どうやら交尾飛行を無事に終えたようだということです。この尻尾のあたりについている白い糸のようなものはオス蜂の交尾器の一部だと思います。そうであるならば、これは新女王蜂が交尾飛行を終えたばかりであることの動かぬ証拠になります。働き蜂たちがオスの交尾器の残骸を取り除くために新女王蜂の後をついて歩いています。唯一の女王蜂の座をめぐる権力闘争がスムーズに進み、また交尾飛行も無事に行われたのですから、新女王蜂の誕生はうまくいったと言ってよいと思います。そしてこのことは今回の動画を含めて過去4回の動画で紹介してきた人口分法の過程が、どうにかこうにかではありますけれども、最終的にうまくいったということを意味しています。さて、今回はここまでは新女王蜂の動きを中心に取り上げてきましたけれども、最後に子産といいますか、新女王蜂から見ると母親の様子も見てみることにしましょう。これがその母親女王蜂です。この女王蜂は以前から申し上げておりますように、多産、規則的産卵、グルーミング遺伝子、そして女王物質の潤沢な分泌といったいくつかの点で極めて優れた資質を持っています。そして今回、こうしたカタログに新たにもう一つの美徳を付け加えることができそうです。それは彼女を母親として生まれた娘の女王蜂が、権力闘争や交尾飛行でスムーズに物事を成し遂げる才能に恵まれているということです。はい、ということで今回は一連の人口分布をめぐる動画の最終章として新女王蜂誕生についてお話ししました。いかがでしたでしょうか。なお、登録高評価で応援していただけると大変に励みになりますので、よろしかったらお願いいたします。最後までお付き合いいただきありがとうございました。それでは次回またお会いする時までごきげんよう。さようなら。